もし同じ部屋で眠っているその人があなたを殺そうとしていたら、2025年11月7日、カリブ海北西部アメリカフロリダ州へ向けて航行中のクルーズ船内にけたたましい悲鳴が響き渡りました。誰か来てください。客室で清掃員が指し示したのは、ベッドの下に隠すように置かれていた救命胴衣の箱。その箱の奥には毛布を何重にも巻かれた女性の遺体が押し込まれていたのです。亡くなった女性はこのクルーズ旅行に家族で参加していた18歳のアンナ・ケプナー。彼女は性的暴行の末首を絞められ殺害されていました。そして何より世間を戦慄させたのは、その加害者の正体。犯人はアンナと同じ部屋に宿泊していた16歳の義理の弟だったのです。おそすけんちゃんです。やみやみこ最近さ、めちゃくちゃ暑いんだけど、むしろ暑い時に暑いことをすることだったり、暑いものを飲むことによって、暑い気温の中でも過ごしやすくなるなと思ってばっかり言ってるよ。暑さに慣れとけ。そう私ホットコーヒー飲むのよ。38度とかでも。マジで無理体の中冷やすの良くないっていうじゃない。体の中冷えると体調悪くなるしさ、暑いのを嫌がって運動しないことになっても体調が悪くなるから、最近私ね、ニンテンドースイッチのフィットボクシングってやつをね、楽しそう。1週間ぐらい続いてんだけど、もうね、体がだるいんだ。山が来てるだけでそう上がってくんじゃない。ここは山場だと思って、昨日もすっごい眠たくなって、口に出してやりたくないって言うとさ、やらない自分が惨めに見えてくるから、やるようになって。やりたくないって逆に言うんだ。やりたくないけどやるって言って、変な宗教始めないの。顔がシュッとなったねって知り合いに言われたりして、そんなすぐに効果出るもんじゃないでしょうけど、夏だからこそホットなことやっちゃうみたいな、オリジナルの健康法があったらみんなも教えてね。今回は大型クルーズ船内で起きたアメリカのある一家にまつわる殺人事件をご紹介します。18歳の長女が同じ船室で眠っていた義理の弟に殺害されてしまうという非常に恐ろしい事件なんです。女性が18歳ってことは、義理の弟まだそれより年下ってことでしょ。そんな若い2人に何があって殺人事件に発展しちゃうわけ？恐ろしいのは、両親や祖父母からはこの2人っていうのは仲睦まじく見えていたらしいんです。この事件っていうのは、家族旅行の最中、義理の弟の不審な行動が目撃されたところから幕を開けるんです。扉の向こう側。2025年11月7日、カリブ海北西部深夜0時9分、一人の少年がクルーズ船の客室のドアノブへ手をかけました。すると、待て、中に入るな。その部屋にいた別の少年が腕を伸ばし強引にドアを塞ぎます。二人の少年は家族旅行でこのクルーズ船に乗っていた義理の兄弟。室内にいた少年ティモシー・ハドソンは着替え中という理由で弟のコナーを廊下で待たせたのです。一瞬開いたドアの隙間からは、深夜にもかかわらず全ての照明が煌々と照らされている様子が見えました。クローゼットもバスルームの扉も開け放たれており、コナーは奇妙だと感じていましたが、強い口調で入るなと言われ待つほかなかったのです。客室内では確かに異変が起きていました。そしてその原因は、彼ら一家の関係性が一般的な家族とは少し異なっていたことにあったのかもしれません。時は5日前まで遡り、2025年11月2日、ティモシーたち一家はアメリカフロリダ州のマイアミ港を出発し、ジャマイカやメキシコを巡る6日間のカリブ周遊クルーズに参加しました。この豪華な旅行は新しくできたブレンドファミリーの絆を深めるために企画されたもの。一家の主人であるクリストファー・ケプナーは2度の離婚を経験しており、2024年12月に3人目の妻と結婚。一家は両親に長女のアンナ・ケプナー、そして妻の連れ子のティモシーや妹たちと大所帯となったのです。クルーズ旅行にはこの新しい家族に加え、2番目の妻との子であるコナーや父方の祖父母も参加していました。乗船後、長女のアンナと弟のティモシー、コナーが並んで歩く姿を微笑ましそうに見ていた大人たち。再婚家庭でありながら親友のように仲がいい姉と弟の様子に家族はすっかり安心していたのです。3回結婚してて、その3人の子供たちが旅行に参加してるって結構複雑な家庭事情ね。子供たちを同じ部屋にしたっていうのは、親睦を深めてもらうみたいな意図もあったのかもしれないわね。そうなんですよね。両親には再婚家庭だからこそ、義理だけども仲良くあってほしいっていう願いがあったんです。家族は客室を2つ取っており、8341号室には大人たちと妹が、通路を挟んで向かい側にある8343号室にはアンナ、ティモシー、コナーの3人が泊まることに。11月2日から5日までの間、一家は寄港地での観光を楽しみ、長女アンナも船内で他州から来ていた別の少年と親しくなるなど旅行を満喫している様子でした。11月6日、船がメキシコのコスメルを出港し、マイアミに向けて航行する中、アンナは胃の調子が悪いと言い出し、夕食の途中で抜ける場面も
もありました。しかしすぐに回復し、船内で祖父母とカジノを楽しんだ後、祖母に笑顔でこう告げて客室へ戻っていったのです。愛してる、また後でね。夜7時51分、弟のコナーが着替えのために客室へ戻ると、そこにはアンナと義理の兄ティモシーが一緒にいたと言います。そして数時間後にコナーがまた部屋へ戻ってくると、ドアには起こさないでくださいというプレートが、部屋には兄のティモシーだけがおり、アンナの姿は見当たりませんでした。その後日付が変わった深夜0時9分、就寝のためにコナーが部屋へ戻ったところ、兄のティモシーは着替え中だから外で待ってろとドアを塞いだのです。廊下で数分待たされた後、ティモシーから入室を許されたコナーはそのままベッドに入ったのですが、翌日の午前11時頃、父クリストファーは朝食の席で長女のアンナがいないことに気づきます。アンナはどうした？まだ体調が悪いのか？すると同室のコナーとティモシーは朝起きた時にはすでにアンナは部屋にいなかったと答えました。違和感を覚えた父クリストファーはそこから船内を必死に探し回りますが、アンナはどこにも見当たりません。そしてそれは午前11時24分、客室清掃員がアンナたちの部屋へ入った時のこと。誰か来てください！清掃員は客室へ入って間もなく声を張り上げて助けを呼びました。そう、その部屋のベッドの下には救命胴衣の箱に入れられたアンナの遺体があったのです。船内放送で緊急事態が知らされ、アンナたちの部屋へ駆けつけた父クリストファー。冷たくなった娘を前に彼はただ泣き崩れることしかできませんでした。これ確実にティモシーがやってるでしょ。だってさ、アンナと部屋に2人きりになる時間があったのティモシーだけでしょ。この後防犯カメラ映像やスマホの通信記録から空白の時間に起きた恐ろしい事実が浮き彫りになるんです。消せなかった痕跡。長女アンナの遺体が見つかった翌日の2025年11月8日、船がマイアミ港に到着すると同時に FBI による本格的な捜査が開始されました。船内の防犯カメラによると、アンナは6日の夜7時38分に客室へ入った後一度も部屋を出ていません。その数十分後にはアンナがスマホで SNS にアクセスした記録が、また彼女は船内で出会った少年にメッセージを送ろうとしていたようですが、その後スマホが操作された形跡はありませんでした。さらにアンナの Apple Watch が計測していた彼女の心拍数は夜7時50分から夜10時の間に停止。彼女の身に何が起きていたのか。防犯カメラは同じ部屋にいた義理の弟ティモシーの不審な行動を確かに捉えていました。その日の夜10時13分、ティモシーは客室から廊下を左右に何度も見渡した後、その部屋を出て行きました。まるで誰かに見られていないかを執拗に確認するかのように。さらにその後もティモシーは落ち着きのない様子で2度部屋を出入り、ドアノブに起こさないでくださいというプレートをかけると、夜11時7分に再び部屋へ戻りました。この時点でティモシーが亡くなったアンナに何かしたことは間違いないように思えます。そして翌日の防犯カメラにはより決定的な瞬間が映されていたのです。翌日の午前9時26分、ティモシーは客室を出てタバコを吸い、その後一人でデッキを歩き回っていました。そこから20分ほどして一度部屋へ戻ると、前ポケットに手を入れながら再び部屋を後にし、船の最後尾へ。その後の午前9時52分、カメラはティモシーがゴミ箱に近づき、そこで22秒間立ち止まっている姿を捉えていました。彼がゴミ箱の前で何をしていたのかは、船内の Wi-Fi 接続履歴の調査によってすぐに明らかになります。複数のアクセスポイントへ自動接続していたアンナのスマホがティモシーが歩いたルートと同じ経路をたどっていたのです。ゴミ箱の中からは画面を粉々に叩き割られたアンナのスマホが、それを義理の弟のティモシーが捨てたことはもはや明白でした。また検視の結果、アンナの死因は強く首を絞められたことによる窒息と断定されました。彼女の顔や目には毛細血管が破れることで生じる天井出血が確認されており、それが他殺である証拠の一つとなったのです。顔とか目の中の出血だけで他殺だってことが分かっちゃうわけ？もちろんね、それだけで判断できるわけではないんですが、天井出血っていうのは一つの目安になるんです。というわけで本日のメトラキーワード、天井出血について。天井出血とは、強い圧迫によって毛細血管が破裂した際、皮膚や目の粘膜などに小さな赤い斑点となって現れる出血のこと。首を強く圧迫されると頸静脈が塞がれ、頭から心臓に戻る血液の逃げ場がなくなります。一方で頭部へ血液を送る椎骨動脈は圧迫されにくく、頭部への血流は一定程度続くことがあります。すると顔や目に強いうっ血が起き、毛細血管が破れて無数の赤い点が残るのです。ただし天井出血は第三者に首を絞められた場合だけでなく、首吊りなどでも確認されるため、これだけで他殺の断定はできません。法医学では天井出血に加え、首の表面や筋肉内部の出血、打撲、骨や軟骨の損傷、遺体や現場の状況などを総合してどのような力が加えられたの
のかを判断します。天井出血だけではなく、アンナの遺体には首の側面と後ろ側、そして左耳にそれぞれ打撲痕が残されていました。遺体のその状態から彼女は背後から腕で首を強く締め付けられた可能性が高いとされたのです。強い力で首を絞められた結果、アンナの鼓膜は両耳とも破裂してしまっていました。そしてもし義理の弟のティモシーが犯人だとすれば、動機は何だったのか。実はその動機も遺体の状態から見て取れたのです。アンナは死亡時スウェットと下着だけを身につけていましたが、彼女が履いていた下着の股の部分は体内に深くねじ込まれていました。その不自然な下着の状態はアンナが激しい性的暴行を受けたことを物語っていたのです。さらにアンナの体内からは義理の弟ティモシーの DNA が検出。これらの事実からアンナは客室でティモシーに襲われ、性的暴行を受けた末に殺害されたと判断されました。ティモシーはアンナのことを性的な目で見てたってことね。問題はクルーズ船の旅行に出かける前から危険な兆候があったっていうことなんです。明確なサインがあったにもかかわらず、大人たちは見逃していたんです。届かなかった声。一家の大人たちからは仲睦まじく見えていた長女アンナと義理の弟ティモシー。ティモシーが捜査線上に上がった際も、家族は彼がアンナを殺害したという事実を信じられずにいました。ただティモシーは突然豹変して姉を襲ったわけではありません。大人たちが都合よく思い込んでいただけで、アンナとティモシーの仲は実は全くうまくいっていなかったのです。アンナは事件の数ヶ月前まで交際していた恋人のジョシュアに対し、ティモシーのことを次のように話していました。ティモシーが大きなナイフを持ち歩いてて、私怖くて。さらにアンナはティモシーから自分への異常な執着を感じていたとも。そして相談を受けていた恋人のジョシュア自身も彼の見過ごせない行動を目の当たりにしていたのです。ある日の深夜3時、アンナとビデオ通話をしていた恋人のジョシュアは画面の向こうの彼女の様子に思わず頬を緩めた。アンナ、寝ちゃった？通話をつないだまま寝落ちしてしまったアンナ。ジョシュアはしばらく微笑ましそうに彼女の寝顔を見ていた。しかし次の瞬間、ジョシュアは表情を曇らせた。画面の向こうに見えるのは暗い部屋の奥からアンナのベッドに近づいてくる人影。無言で近づいてくるその人影は義理の弟のティモシーだった。彼はそのまま眠っているアンナに覆いかぶさろうとした。おい、何やってんだ！恋人のジョシュアはスマホ越しに怒鳴り声を上げた。ティモシーはその声に驚き、一目散にその部屋を飛び出していった。クルーズ旅行の前にティモシーがアンナを襲おうとしてたってさ、両親は知らなかったの？知らなかったっていうより聞き入れなかったっていうのが正しいんです。恋人のジョシュアから自分が眠っている間のティモシーの行動を聞いたアンナの恐怖は極限に達していました。アンナはティモシーを避けるため可能な限り友人の家に外泊しようとしたといいます。しかしママ母が厳しく、どうしても家にいざるを得ない状況が続いたのです。恋人のジョシュアは事態を重く受け止め、自身の父親を伴ってアンナの両親に直接話をしに来たこともありました。ところがアンナの両親はまともに取り合おうとせず、父親のクリストファーとママ母のシャンテルは新しい家庭の平穏を信じたかったのでしょう。またアンナ自身が家庭の平穏を壊すことを恐れ、父親にはっきりと訴えられなかったことも両親の判断を鈍らせてしまった要因だったのかもしれません。こうして恋人のジョシュアが明確な警告をしたにもかかわらず、クルーズ旅行でアンナとティモシーが同じ部屋に宿泊する事態となってしまったのです。恋人はちゃんと警告してたんじゃないのよ。信じたくなかったとしても二人きりにするべきではなかったわよ。しかもね、恋人のジョシュアっていうのは子供が言ってることだって片付けられないために自分の父親まで連れて話をしに来てるんです。そこまでしてもアンナの両親が危機感を持てなかったってことが本当に悔やまれますね。アンナの遺体が発見された後、ティモシーは錯乱状態にあるとみなされ、精神科施設へ強制収容されました。彼は FBI の事情聴取でもただ泣き崩れるばかり。わからない。何も覚えてないんだ。さらにティモシーの母親シャンテルは、彼が旅行中は常備薬を飲んでいなかったために正常な判断ができなかったと訴えます。実際ティモシーは普段から ADHD と不眠症の治療薬を服用しており、事件の夜を含む2日間は薬を飲んでいなかったのです。しかし、たとえ錯乱状態にあったとしても、検察は事件がどの国にも属さない海域で起きたことと手口の残虐性から成人としての裁判を強く求めました。結果、当時16歳だったティモシーは一度は少年法の下で起訴されたものの、2026年4月に成人としての刑事裁判へ移行。ここで初めて第1級殺人、そして加重性的暴行という重い罪状が公になったのです。ティモシーは後半まで保釈される予定でしたが、6月に保釈取り消しとなり再び拘束。2026年9月8日から連邦陪審裁判が開始される見込み
込みとなっています。アンナはティモシーへの恐怖を周囲に漏らし、元恋人も家族に警告していました。しかし大人たちは2人は本当の姉と弟のように仲がいいという認識を崩せないまま、同じ船室で眠ることを許してしまいました。もし家族の中に一人でも兄弟の関係性を問題視する人物がいたとすれば、事件は未然に防げたのかもしれません。警告が届かなかったのはアンナの訴え方が弱かったからなのか、それとも大人たちが信じたい家族の姿を優先してしまったからなのでしょうか。オーソンスケンちゃんです。にゃーにやみこです。最近視聴者さんからね、 YouTube と別でやってる秘密結社アルゴメトリーっていうね、ちょっとオンラインサロンがあるんですけど、そこでどんなことをやってんのかってね、結構コメント来るんですよ。でね、こう入会してみたいけど、中身がわからないのでね、お金払うのどうなんだってコメントもこういただくわけですよ。そんなわけでね、7月末までの限定で無料入会キャンペーンをね、1ヶ月やってたんですけど、この度ですね、7月にもうかなりの人が入会してくださって、めっちゃ好評だったんで、このキャンペーン延長してほしいって声もね、かなり多くいただき、なんとね、夏休み特別キャンペーンとしてね、8月末までね、伸ばします。ただもうこれ以上は伸ばしません。というわけで、8月末までにね、入会してくださった方は、なんと1週間もね、無料で全部の動画見れます。おー、無料だったらね、そのまんま続けるかどうか判断がしやすいわよね。というわけで、この秘密結社アルゴメトリーでは、 YouTube のね、アルゴメトリーでは公開が難しいとされる120本以上もの限定動画が公開されています。そして今後もその本数は増え続けます。そしてこのオンラインサロン内でのメンバー同士の交流っていうのもね、このサロンのね、醍醐味かなと思います。ほんと視聴者の方からもっと早く入ればよかったなとか、このオンラインサロン限定のね、動画だけでも十分価値があっただったりとかね、メンバー同士のね、交流がね、本当に生きがいですっていうね、そういったコメントもね、多数ね、いただきます。通常はね、月額がかかってしまうんですけど、今ならね、8月末までね、入会してくだされば、1週間はね、無料で見られるんで、7月が好評だったから8月までね、こう延長したっていうね、ほんと限定の企画なんで、もうこれ過ぎたらね、もう9月になった時点でもう延長はしませんので、この動画見てくださってる方はね、本当に無料なので、ぜひね、一度ね、概要欄とか固定コメントの方からね、秘密結社アルゴメトリー見ていただければと思います。これまでに相手の社会的な地位につられて騙された経験はありますか？2023年7月27日、イギリスランカシャー州。この日、1歳1ヶ月の男児が病院に運び込まれました。搬送時すでに息をしていなかった幼児は、医師たちの必死の手当ての甲斐なくそのまま亡くなってしまいます。それを聞いて床に座り込み、顔を覆って泣き出す両親。目を離していたのはほんの 2,3 分だけなんです。戻ったらこの子が浴槽の中で沈んでいて。家庭内で起きた痛ましい事故。誰もがそう受け止めるはずでした。しかし医師はそんな両親を見ながら首をかしげます。子供が浴槽に落ちたと言っているが、幼いその子の髪は濡れておらず、服も乾いたまま、肺からは水を吸い込んだ痕跡も見つからなかったのです。そして小さな体には、これはどう考えても事故では説明できない無数の傷があったのです。この動画の続きはオンラインサロン秘密結社アルゴメトリーでご視聴ください。